はい。で、今回もね、DD スーパーライトタイプでちょっと貼っていきたいと思います。中はこんな感じです。一旦お風呂行ってきます。いや、いい湯でした。とりあえずキャンプサイト戻ります。今ね、雨降ってきちゃったんで、中に避難してきました。で、雪だったらね、そのまま焚き火しようかなと思ったんですけど、まあ、しょうがないですね。とりあえず雨が止むまで待ちます。はい、もつ煮込み持ってきました。
うまっ。おお、うまそう。いただきます。おお、ちょっと問題が発生しました。このグランドシートの上にどこからか水が入ってきてます。いやまあしょうがないですね。ちょっと今日はこれでまあなんとか耐えるしかないですね。これエマージェンシーシートで少し防水しつつこれで寝ます。これね、エマージェンシーシート敷いたりしてなんとかまあ濡れずに寝れたんですけど、結構中は浸水しちゃってますね。
ます。